いい抜けたー。はいー。ちょっと怖かったけど、サラーいいぞ。はい、どうも、グラトでございます。という感じで、本日はですね、サラサラサラーという感じで、もう素材ないてということで、身長175センチ、高い普通、利き足左、スキルムーブ5、逆足5となっています。で、今選手も大体ですね、160万ぐらいで作成することができまして、まあ、フッティーズの中ではね、激高。高いってもう素材ないて。で、スキルムーブ5、逆足5になってるって選手かな。はい。という感じで能力見ていきましょう。はい。で、能力なんですけども、欠点がない。もう、ペースシュート、ドリブル、もう全部完走、どこ欠点だ、やばいって。もう、やばすぎる。もう、何でもできる選手かなと思います。はい。で、唯一ウィークポイントといえば、ヘディング精度。な、ここら辺かな。ヘディングができないよっていうところだけかなと思います。という感じで、選手さんも、高精度シュート、彼の今年、ロングシューター、高速ドリブル、アウトカーブ、フレアパス、チップシュートとなっています。まあね、彼の身のこなしはフレアパスがついてる選手になってるのかなと思います。連携スタイルなんですけども、まあ、ほぼカンストなんで、もう足りてないとこ、パスとフィジカル。ここを上げたいなと思います。まあ、フィジカルがね、これでカンストするんで、99。おかしい。能力がもうおかしいです。で、スカットなんですけども、まあね、プレミアフッティーズとリバプールっていうところで、まあ基本的に困ることはないのかなと思います。プレミアで組めば基本的に大丈夫だと思うので、まあ全然組めるかなと思いますね。で、置き場所なんですけども、基本前線ではどこでもいいです。トップでもサイドでも。トップに置くとでね、縦の抜きは素晴らしいし、サイドに置くとでね、サイドから突破っていうのが全然できまくるので、まあどこ置いてもいい。右でも左でも。はい。という感じで映像見てみましょう。はい、ということで試合映像を見ていきたいと思います。じゃあね、まずは操作性から見ていきたいと思います。はい、じゃあまず操作性ですね。重さは比較的軽めで縦に速いドリができる操作性という感じで、まあ、サラー選手ね、やっぱりここですよね。縦にすげー速いドリブルで、プラスね、前向いたらめちゃめちゃ軽いっていう操作性っていう感じですね。で、このサラー選手ね、Sと比べてね、ドリブルの操作感は、やっぱりね、変わってないかなと俺は思います。数字上もそんなに上がってはなくてですね、やっぱりですね、スキル5がついたっていうところと、逆足5がついたっていうところと、あと、華麗な身のこなしがついてるので、やっぱそこら辺ね、ちょっとね、違いが出るのかなという感じだと思います。なのでね、Sのサラーを使って使いやすいなって思える人は、この選手使ってみるのがいいかなと思います。俺的にはね、Sのサラーめちゃめちゃ強いと思ってるので、うん、ある程度のフィジカル感があって、で、ドリルがめちゃめちゃ縦に速くて強くてみたいなね。うん、これがやっぱりサラの特徴なのかなと思います。俺的にね、ベイルをね、もうめちゃくちゃ軽くしましたみたいな。そんなイメージがあるんですよね。こことかね、ゴリゴリに行けて、まあここら辺とか完全に前に入られて取られちゃったんですけど、まあ強さがあったりとかするので、で、プラスね、パスがやっぱ上手いし、何でもできるっていうのが本当に、逆足でもね、かなり精度が高くなってるいいと思いましたね。という感じで次は AI ですね。ディフェンスラインの間を突破しまくる AI という感じで。これかなー。やっぱりサラ、俺 AI 好きなんですよ。まあ、トップに置いても、サイドに置いてもそうなんですけども、相手ディフェンスラインのね、めちゃくちゃ嫌なところにね、どんどん抜けていくんですよ、この選手って。それがやっぱサラー選手の特徴というか強さなのかなと俺は思ったりしています。Sのサラーとかもね、そこら辺もめちゃめちゃ特徴的に出ていて、AI やっぱ使いやすいというかね、せこい。抜け方せこないみたいな感じのことが結構ありました。こことかね、見てみてもらったらわかると思うんですけど、あの抜け方よ。が、やっぱりね、カウンターの時とかはやっぱりね、秀でてるというか、素晴らしい抜けをしてくれるのかと思いました。なのでやっぱりサイドに置いてもいいし、まあ、中でもいいんですけど、サイドとね、中に切り込んでくれるような突破をしてくれたりとかするので、AI は非常にいいですね、サラ選手。素晴らしいです。自分でもらってね、こういったパスもできるというね。はい、という感じで次は良かったところですね。逆足後の理不尽シュートと縦への高速ドリブルというところで、まずはその逆足後になったおかげで、どのアクション、まあ、シュートが一番なんですけど、そこら辺が安定して打てるようになったっていうところと、やっぱりあとは縦への強さっていうところが、やっぱりこのサラ選手の特徴かな。こことかがね、マジで特徴出てる。ほんで、プラスやっぱりね、この選手ね、前向いたら、すごくね、動きやすくなるのかなと思います。はい。で、次、良かったところですね。切り替え指示の重さというところで、ちょっとね、切り替え指示がね、やっぱベールっぽく、なんか重たい感じがするんですよね。なので、やっぱり、アジャイルドリブルは使った方がいいかもしれないです。反転の時は。
デフォルトだとちょっと重い感じはしました。はい、という感じで比較をしていきたいと思います。サラー選手でございますね。160万ぐらいという感じでですね。いやー、使った感想はもう、やっぱり強いですよね、サラーは。もう S の時から強かったんですけども、単純にアップグレードされてどうしたもんかと。俺は強さを感じました。という感じで一人目比較していただきます。はい、という感じで、まず一人目はですね、まあドリブラー、デンベレ選手にしました。まあサラーと同じサイド活躍したところはそうかな。という感じで能力見てみましょう。で、パッと見た感じはですね、シュートの部分とパスの部分、フィジカル部分が勝ってます。はい。もう、全部勝ってますね。で、使った感想はですね、もうシンプルにデンベレのフィジカルがちゃんとあるっていうタイプだと思います。はい。で、デンベレの方が、細かく動けるような感じがするんですよね。なんかあの反転がデンベレの方が軽くて、サラーはどっちかっていうとベイルみたいな若干の重さを感じつつも、ベイルより全然軽いんですけどね。そんな重さを感じちゃうので反転の時は。そこに差は感じるのかな。とはいえど、この強さっていうところはちょっとデンベレにそこまでないっていうところではあるので、サラー強いなって思いながら俺は使ってました、正直。はい。という感じで、次見ていきたいと思います。はい、という感じで、次はですね、ネイマール選手でございます。130万ぐらいという感じで、能力見てみましょう。はい、で、パッと見た感じはですね、シュート、パス部分、勝って、フィジカルも勝ってます。もう、ネイマールに勝ってるサラ、やばいやん。はい。で、使った感想はですね、俺ね、ドリブルね、いろいろやったんですが、ネイマールの方がやりやすかったね。これに関しては、ドリブルはね。ただやっぱ縦の理不尽な突破の仕方だったりとか、AI のね、縦の抜け方っていうのがすげえサラ良くて、縦の突破っていうのがサラめっちゃ強さを感じる。ネイマールと全然違う強さ。でフィジカルっていうところで、まあ、すり抜けるよっていうところの強さだったりとかそういうのがあるので、ドリブルをね、めっちゃしたい方はネイマール。ただ AI をどんどん使いたい。で、AI なんとかしたいっていう方はサラなのかなっていう感じはしましたね。はい。という感じで、最終評価していきたいと思います。はい、という感じで、この選手最終評価していきたいと思うんですけども、まあね、この選手はですね、まあ、ランク付けとしては、もうめちゃめちゃいいとは、もう正直皆さん思いますよね。うん、マジ欠点はね、あんまないかな。まあ、ドリブルはね、ちょっと、嫌いな人いるかもしれないなとは思いつつ、まあ、そこら辺はね、S のサラと変わんないんで、それと試して好きだったら作るっていうのは全然ありなのかなと思います。で、俺の評価としては S か。S プラスつけたい。なんか本当につけたい。それぐらい俺はね、強いって感じてます。まあ、サラが好きなだけかもしれないですけどね。はい。という感じで、サラ選手の最終評価は、星10個ですということでですね、欠点がヘディングしかなくて、わー、強いです。俺は強いって感じてます。なんかベイルの上位互換互換ぐらいの、なんかめちゃめちゃ動きやすくなりました。ベイルみたいな、そんな感じの強さを感じるので、ちょっと手に負えへんくなるんじゃないかなっていう印象ですね。俺は文句なしでいいと、俺は思ってます。サラが背中だけかもしれんけどね。はい。という感じで、この動画もし参考になれば高評価チャンネルでぜひよろしくお願いします。じゃあまた次の動画にしましょう。お疲れ様です。